皆さん好きなゲームありますか？僕はですね、ガーデンスケープっていうゲームが好きなんですけど。どうもこんにちは、ビクトです。今回はゲームソフトが作れる世界でサバイバルということで、今回はね、いろんなゲームソフトを使って、そのソフトを使うことによってなんかいろんなアイテムがゲットできるんで、それでねエンドラ討伐していければいいかなと。まあ、とりあえずまずはゲームソフトをね、邪魔すごい、びっくりした。こんなことあるんだ。まあ、ということでね、ゲームソフトをね、どんどん作っていこうかなと思うんですけど、多分、まあ、みんなが知ってるようなゲームソフトがいっぱいあると思うんですよね。効果とかわかんないんですけど、まあ、こんな感じでゲームソフト作っていくといいっすよ、みたいな説明はもらってます。で、レシピがあって、あ、まず最初に、これか、水入りバケツとオレンジ色の染料で作れるっぽいっすね。まあ、オレンジの染料なんで、まあ、一旦、あれこれ取れるっけ？あ、オッケー。バラから染料取りいいので、黄色だったら多分、タンポポ的なやつからゲットできるよね。で、あと水バケツなんで、鉄が必要だから、まあ、ちょっと洞窟とか探して、掘ったっていい。あ、待って。鉄もあるし、渓谷もあるから、あ、これ鉄すぐ集まりそうだね。鉄いるし、あそこに。とりあえず、村にやってきたんで、あ、ジャングルとかもあるんだ。なんか、ここの立地すごいな。待って、この村さ、鉄、なくない？どこ、下かなこれ。待って、この村さ、本当にさ、鉄なくない？てか待って、染料ここにあるから、ちょっと黄色い染料も集めますかと。オッケー、これで鉄焼いて作るか。で、まずこれで、バケツを作って、これ、水入りバケツにしますよと。で、オレンジ色の染料を作って、これと水入りバケツで、来た！スプラトゥーン。で、これでスプラトゥーンを使うと、なんか、でかいな。あとなんかさ、形的にさ、スーパーファミコンじゃないこれ。まあ、とりあえずこれで、使えばいいのかな。はい。お、来た！お、スプラシューターだ。すげえ。これなんか、説明とかは特にないと。普通に使えばいいのかな。なんですか？あ、なんか、色が塗れる。だけ？ちょっと待って。いや、まだわかんない。いや、さすがになんか効果あるんじゃないか。いや、こういう時に、いるんだけど？お前どこいた？これスプラシューターってさ、攻撃できないのかな？攻撃はでき、あ、できる！すごい！どういうことこれ？どういうこと？しかも結構強くない？これあれか。多分、強い。多分直接当てるんじゃなくて、この塗ったブロック、にダメージがあるっていうこと？しかも、俺は効かないっていう。で、次が、レッドストーン。今なんか誰か知らなかった。で、次のソフトが、レッドストーンダストが必要っぽいっすね。まあ、洞窟どんどん潜りますか。で、さっきここ渓谷あって洞窟っぽかったんで、ちょっとこっから行ってみようか。でも渓谷ってさ、割とあれだよね。あんまり洞窟に繋がってるパターンって意外となかったりするよね。まあ、たまにはなんか普通に掘っていくのもいいかもしんないな。なんか洞窟探すってより、もう俺が引き当てる。あ、来たんじゃない？ちっちゃ。なにこれ？いや、違う。こっから、多分、めちゃくちゃ、広、なにこの隙間。あ、ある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 。はい、リズム、なんかあるわ、ルー。あ、なんかすげえ深くまで、なんか広がってるね、これ。どういうこと？なんか黄色くない？あ、レッドスターあるわ、そして。どこまで塗られてんのこのスプラシューター。これ、ナーフされるだろ、普通に。ついでにここチェストがあるんで、ぴゃん。ちょっとダイヤモンドもあるので、いただきますよと。とりあえずじゃあ、ここでレッドストーンゲットしちゃって、新しいゲームソフトを作りましょうか。で、次のゲームソフトが、鉄とレッドストーンで、来た、ポケットモンスター、ピカチュウ。じゃあ、金でよかったんじゃない？どういう、しかも古い！使うか。はい。お、モンスターボールだ。なんか説明見ると、これモンスターボール、ゾンビとクリーパーと、村人捕まえられるらしいのね。あ、クリーパー、はい！お、あ、しかもこれ無限、ピッカー！あ、待ってこれ無限だ。で、モンスターボール、クリーパー。いけ、クリーパー！ピッカー！ピッカー、全然ピッカーじゃない。強っ。なんで俺が爆破したみたいになってんの？命令してない大爆発は。待って、クリーパー超強くない？ちょっとゾンビとかも捕まえたいな。しかもこれさ、あれ？俺さっきクリーパー出したよね。あ、無限？無限だ、みんなこれ。ずるい！あ、うわ、ちょっとこれ、ゾンビと村人捕まえたいから、ま、ゾンビ、ま、上へ戻るか、一回これ。ピッカー！ナイスピッカー！で、ゾンビの効果が、これ、呼んでみる。あ、すごい！戦ってくれる！あ、頑張れ頑張れ！行け、ゾンビ！ゾンビ強っ！これさ、やばいのがさ、無限に呼べるんだよな。あ、ゾンビが。
予備録じゃないこれ。オッケー、戻ってきたってことで、ちょっとじゃあ捕虜を捕まえに行きますか。よっしゃー、ちょっと捕まえちゃうか。ヘイ、オッケー。モンスターボール村人行くぜ。行け村人。あ、なんかすごい脱がされてる。ちょっとさ、近くにクモいるからさ、ちょ戦ってくんねえから。うな、強い。強いこいつ。どっから弓出してんのお前。意外と一番強いかもしれんこいつが。待って、この腕弓何やってんのだから。で、次がですね、毛皮と、あ、キノコが必要なんだ。やっぱキノコとゲームといったらさすがにキノコ伝説っすよね。毛皮ナイス。あ、待って、キノコあるんじゃない。ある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 。オッケー。で、今回はキノコ2個と毛皮と、あと染料だけでいいんだ。鉄とかもういらないんだね。きた、スーパーマリオオデッセイ。俺オデッセイってやったことないんだよな。これ使うと、はい、あ、チャッピー。あ、なんかさ、やったことないんだけど、チャッピーかなんかで敵モブかなんかの能力得られるんだっけ、帽子で。あ、なんかそんなんじゃなかったっけ。もう今誰もいないから使えないかなこれ。あ、出せるんだよね。あ、待って、いるわ。いけチャッピー。はい、どう？これで、あ、な、普通になんか殴ってる。じゃあ、今気づいたんだけどさ、これチャッピーで仲間の村人たちが死ぬ。で、次が、あ、テトリスだ。テトリス。てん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 。で、次が、金4つと鉄5個で、来た！テトリス。テトリスはこれ、何？ゼロミノ。ミノって何？これ、あ、ちゃーん。どういうことこれ。あ、テトリスを作るみたいな。あ、待って、これさ、うわー、いくそー、そういうことだったか。テトリスみたいな感じで、これ真ん中が空いてるやつがあるから、ここ、あ、しかもこれ回収できる。真ん中を埋めることによってちゃんとテトリスみたいな感じで崩れるってことか。強くないか。てか、それ以前にさ、これで金回収できんのやばくない。次のソフトがゾンビ肉とポーション。空き瓶か、ガラス瓶。ゾンビ肉だから、俺ゾンビ肉持ってないんだけどさ、君ゾンビに、あ、でも経験値は出るんだね。で、これで、オッケー。で、これでガラス瓶を作って、ガラス瓶と腐った肉と、鉄か？で、バイオハザード。急になんかスイッチゲーみたいな感じだったのにさ、なんか毛色変わってきたね。これ使うと、Tウイルス。これアンブレラ社がアーダコーダのやつ？これなんだろう？あ、投げれるこれ。これさ、お、すごい！敵がゾンビになる。これさ、毎回当てるたびにさ、前習いさせられるんだけど、かわいそう。ってことで、次がですね、トロッコと赤色の羊毛と不死のトーテムということで、今回なんか不死のトーテムをこんな感じで作れるっぽいんですよね。うわ、ちょっと待って、村で交換してくればよかった。で、あと普通に羊毛もないから、うわ、これ一回上戻りかこれ。なんかすごい、普通に村目の前にあった。うわ、すごい、デス畑来た。何これ。製図家が紙と交換してくれそうなんで、ちょっとここいらのサトウキビを枯らします。待って、ピラミッドにさ、エメラルドあるんじゃねつーか。これ普通にエメラルド出していいっすか。はい、おい、こっちは。で、さらにもう一個で、なんならここで、まあ、最後にここからなんか7個ぐらい出てきます。カット、エメラルドくれ。で、これでエメラルドを交換してもらうと OK。 で、金ブロック作りので、金インゴットと、なんかすごい押されてる俺今。で、これで、トーテムができて、トーテムと羊毛とトロッコか。これでいけるか OK。 マリオカート8。トーテム要素はどこ？しかも今回キノコじゃないんだね、マリオなのに。で、マリカー8をゲットできると、いや、マリオカート、ちょっとじゃあ使っていきますか、マリオカート8。はい、あ、なんだ、あ、マリオカート来た。乗れる乗れる乗れる。乗れるわ。めっちゃエンジン音うるさい。で、これマリオカートが乗れる。あ、乗れるわ。なんか右上にキノコある。キノコさん早っ。ちょっと待って、あ、ジャンプとかはできないんだ。めっちゃ速いし、あ、でも敵引けるっていうわけではないのかこれ。でも
移動がめっちゃ早いから、村と村近かったんだね。あ、こんな近くだったんだ。え、待って、マリオカートめっちゃ便利。なんかスターついて、これさ、スターになると敵引けます。で、とりあえず次のソフトが、うわ、何これ、ネザーライトの剣使うっぽいから、これネザーか。よっしゃ、ネザー行きますか。ってことで、ピグリン要塞を探しに行かなくちゃいけないんですけども、これマジでめっちゃ地道だけど、これで行ける絶対普通にこれで行った方がいい。いや、マジこれテトリス階段みたいに置けるのが一番いい。で、まずはこれ村人を先に行かせて戦わせると。いいぞ。モンスターボールマジで強いんだけど、ピグリンブルートの勝手に戦ってくれるの超いい。地のごとくゾンビ戦法、いけいけいけ、やっちまえやっちまえやっちまえ、数で押す。で、あとはちょっとこのスポナーだけ壊しちゃえば完璧と。 OK で、はい、あ、来た、オッケーオッケーオッケー、入ってる入ってる入ってる、カジ型、これが欲しかったんです。ネザーライトのかけらもちゃっかり入ってると。問題ないが、これネザーライトのかけら1個あるけどさ、あれ、これネザーライトインゴット必要なんだよね。1個じゃ無理じゃない？こっから探すってこと？あ、きつ。いや、待て、こういう時にテトリスなんじゃないか。で、ここでぴゃん、あ、えぐえぐ、これマグマ来たら終わりじゃない？もうこれでひたすら探すのが一番早いかもしれん。あ、やばいかもしれん、これやばいパターン。左、これこうなる。あ、待って、これ取れてるわ、よく見ると。え、待って、俺逃してる説ある、これ。ここからやれば大丈夫説。あ、いけるいけるいける、見つけた。いや、テトリスと同じ列にいるとちゃんとテトリスみたいな感じで崩れるんだ。そういうことなんですね。え、ちなみにこれ岩盤ってさ、壊れんのかな。ちょっと一回やってみるか。あ、すごいえ、テトリスが万物を壊してる。ふっ、 OK、 これで揃ったか多分。で、ダイヤの剣を作れば OK と。 OK、 これでできるか多分。で、これで、剣と鍛冶型とインゴットで、来た、ネザーライトの剣やっとできた。で、ちょっと待って、俺棒足りるか。ネザーライトの剣があって、ダイヤの剣、鉄の剣で、金の剣、丸石の剣で、これ OK か。で、これで剣を並べたら新しく、そ、待って、俺木の剣作れない。ちょ、だる。ちょ、一回あれか、こんだけやってさ、木足りないことあんの、やば。ちょっと鉄のつらし想像以上に使いすぎたかも。オッケー、要塞あったから、ちょ、要塞ではブレイズロッドが1個必要なんですよねの前に、これせっかく見つけたから、何の音何の音、ちょっと待って、村人助けて、村人助けて助けて、ピッカー、ナイスピッカー、オッケー、ゲットした。よしよし、帰るか。やっと出てきて海かと思ったけど、沈没船あるわ。で、新しいソフトが、木の剣と鉄の剣、石の剣、ダイヤモンドの剣、ネザーライトの剣で、来た！ファイナルソード。え、ファイナルソード？え、パクリゲー？え、なんか問題のクソゲーじゃないこれ。でも、こんだけさ、なんかめっちゃいいソフトだったらさ、これ、なんかあったか？特徴みたいなやつ。これ使ったら、なんかアイテムが出てくるっていうわけではないと。え、何も起きないんだけど、どう、なんだ？四角を大きく壊した？何このガバガバ翻訳みたいな。え、あんだけやって？俺普通に制作者に切れるよ俺。え、待って、マジで、なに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 ？何？美味しい！まさに待ってる！で、次のソフトが、あ、待って、マグ、キャーキャーキャー、あなたは敵を倒したわね。何このクソメッセージみたいなやつ。ねえ、意味わからんメッセージがめっちゃ出てくるようになるんだけど。だってさ、これなんかたまになんだけどさ、わかるかな？ちょっと待って。ほら、わかる？これ。なんかちょっと浮くんだよね。何これ？まあ、とりあえず素材が集まったんで、黒色の羊毛、白色の羊毛、ブレイズロッド、マグマクリームをクラフトテーブルにイン！オッケー！稲妻イレブン！もう恥ずかしながらね、稲妻イレブン大人気なんだけど、やったことないんだよね。あの曲しかわかんない。スタンダースタンダー。あ、これなんか技みたいな、そういう感じ。おお、爆発だ。え、すげえ。これちゃんと稲妻イレブンみたいな感じっぽそう、これは。で、次が最後のソフトなんですけど、最後のソフトは、皆さん、今やってるこのゲーム何ですか？マインクラフトなんですけど、なんとマインクラフト、土1個で作れます。これで、ね、マイクラだけなんか説明書にも絶対最後って書いてあったんだよね。どういうこと？
絶対最後。とりあえず使ってみよう。な、え？あ、これは絶対最後だわ。あれか、ブレイズ集めなくてよかったのか。え、待って、来た。ってことはじゃあこれ最後、いろんなアイテム使いまくって、ちょっとさ、え、これ全力で行かせてもらおうか。ちょっとこれはスプラッシューターはとりあえず、え、これさ、岩盤これスプラッシューターにしておけばあいつさ回復できないんじゃないね。え、オッケー、これで勝手に自滅していくと。あとチャッピーはこれどう？チャッピー、あ、でもエンダーマンに当たるんだねこれ。でも当たってもなんかそんな一発でやりきれるっていう感じでもないんだよな。で、ファイアトルネードはこれまっすぐ飛ばせんだけど、え、これさ爆発あるからさクリスタル壊せるんじゃね。いけ、ファイアトルネード、いける。え、ファイアトルネード最強なんだけど。てか、なんならさ、ファイアトルネードだけで勝てるんじゃない。え、これさ、ワンチャンティーウイルスやさ、ゾンビにはできないか。さすがにこれは効かないね。オッケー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 。え、これワンチャンさ、マリオカートのさ、スター状態の時にさ、当たったら倒したりとかしないかな。もうそういう作戦でいこうかなと思ってんだけど。え、これさ、なんか乗り換えると効果変わるから、これ今スター状態になってるから、この瞬間にエンダードラゴンが突っ込んでくれば、いけるかこれ。待って、チャンスじゃないこれ。え、どうしよう、これ倒しちゃったら本当に。もう今までの苦労、もう音置き去りにしちゃってる。